危ないからって。おお、みーちゃん川があった。あそこにダンプステーションのもの、そう、ダンプできるね。はい。テクテクって。危ないよ、そんなもの乗ってたら。ほら、下、川だ。じゃあそこ行ったら落ちるよ、あれ。滝。ね、滝の上だから、これ。